彼氏怖い。彼氏バーン。なんかよくわかんないけど目が痛い。つかつかする。モニター燃えなくなっちゃった。彼氏バーン。これ本当に何入れたの？1部110。じゃあ1分ぐらいずっとこれ撮って。写真の容量とかめっちゃおお、すごい綺麗じゃん。めっちゃ綺麗。それお父さんにあげたよ。これが HDR って言うんだけど、なんか若干ちょっとこれも綺麗だと思うけど、これはなんか高品質な感じ。そうだね。すごい。なんかほんと見たまんまだよね。目で。この色合い良くない？あんたはどんだけ撮ってんのこれ。まさかこれを